リフトアップ美肌メソッドは、背中やデコルテの手技では凝り固まった各筋肉を緩める圧迫法や併殺法を使用します。僧帽筋、広背筋は圧迫法、併殺法を使いリラクゼーション効果を与え、血液やリンパの流れを促進します。肩甲骨周りや脊柱起立筋は表札法、順連法で循環機能を良くし、フェイシャル効果を高めます。顔は表札法、順連法、打法を用い、経絡の流れを良くするための経札法、圧迫法で血色の良い張り、弾力のある素肌へ導きます。20分経過です。20番ラバクール、極上美肌、健康な肌が生まれ透明感のある素肌へと導きます。